てください。ここ群馬県で活動しているアイドルグループで社会貢献活動にも取り組んでいます。はい、まず一つ目は病院や老人ホームなどへの訪問活動を行っています。今までになんと2万人のおじいちゃんおばあちゃんたちと触れ合ってきました。そんな活動の中でメンバー全員認知症サポーターの資格を持っていて、群馬県から認知症アンバサダーに任命されています。イエーイ。はい、そして2つ目は SDGs の15番、陸の豊かさを守ろうという活動です。群馬県の赤城山に緑を増やすための植林活動を行いながら森を育てています。そんな活動を群馬県から認めていただいて、群馬県公認の環境 SDGs ファシリテーターとして皆さんに SDGs をお伝えしています。イエーイ。はい、そして3つ目はリサイクル活動です。地域の皆さんとプラタバを集めて、それを車椅子に交換し、県に3台全部の市に寄贈することができました。イエーイ。そして4つ目は群馬県の名産品や観光地の PR ソングを歌って、群馬県の魅力を全国に発信しています。イエーイ。そんな活動が認められて、赤城堂はアイドルプラス群馬特使として、皆さんご存知の中山秀幸さん、井森美幸さんとともに群馬県を盛り上げているアイドルグループです。皆さん今日はよろしくお願いします。お願いします。では次の曲なんですけど、今日はね、真ん中に来ていますけど、真ん中